今日は前回やったこちら水野モレリアネオ4ベータのプレゼント抽選当選者発表をしたいと思います。抽選方法はプレゼント動画でも説明した通り、サイズをランダムで買ってしまっているので、コメントをしてもらったサイズと合った人の中からルーレットで抽選をしていきたいと思います。今回応募条件がいくつかあったんですけども、残念ながらその条件を満たしていない人がいたので、その方は省いて抽選をしていきたいと思います。そしてプレゼント動画でも説明した通り、今回も動画のいいね数に応じてプレゼントする人数を決めていこうと思うんですけども、今回のプレゼント動画のいいね数は76ということで、まあ、今回は1名の方にモレリアネオ4ベータをプレゼントをしたいと思います。当選された方はこの動画のコメントに当選した〇〇ですという感じでコメントしてもらって、当選者確定という感じにしたいと思います。そこからインスタか X かの DM でやり取りできたらいいかなと思います。まあ、ただこの動画がアップされてから3日経過後も当選者がまあ名乗り出なかった場合は他の方に譲りたいと思うので、その繰り上げ当選者も一緒に決めていきたいと思います。そして今回買ったこちら水野モレリアネオ4ベータのサイズが 26.5cm ということで、28名の方が応募してくれたので、28名を4ブロック各7名ずつに分けて、各ブロック1名ずつ計4人を選抜し、最終抽選当選者決定をしていきたいと思います。それでは第1ブロックからまず1名選んでいきたいと思います。第1ブロックから最終ブロックへの進出者はこの方になります。では次に第2ブロックから最終ブロックに進む1名を決めていきたいと思います。第2ブロックから最終ブロックに進む方はこの方です。では第3ブロックから最終ブロックに進む方を決めていきたいと思います。第3ブロックから最終ブロックに進む方はこの方です。第3ブロックからはこんな方が最終ブロックに進みます。では最後第4グループから最終ブロックに進む方を決めていきたいと思います。第4グループから最終ブロックに進む方はこの方です。第4グループからはこの方が最終ブロックに進みます。では4つのグループから選ばれた各1名ずつ計4人で最終ブロック当選者を決めていきたいと思います。モレリアネオ4ベータの当選者はこの方です。ではこちらモレリアネオ4ベータの当選者はこちらの方になりました。では先ほども言ったように今の当選者から連絡がなかった場合に備えて、その繰り上げ当選者も一緒に決めていきたいと思います。繰り上げ当選者はこの方です。では先ほどの当選者の方から連絡がなかった場合は、こちらの方を繰り上げ当選者としてこちらの方にお譲りしたいと思います。当選された方はこの動画に3日以内にコメントをしてもらって、そこからインスタかツイッターかの DM で、まあ、やり取りできたらいいかなと思います。また先ほども言いましたが、当選された方から3日経過後もこの動画に当選確認のコメントがなかった場合は、先ほどの繰り上げ当選者の方にお譲りしたいと思うので、その繰り上げ当選者の方も
クラゲ当選の確認のコメントをしていただければいいかなと思います。また今後もプレゼント動画を撮っていきたいと思うので、まあ、欲しいスパイクやサッカー用品などがあればコメントで教えていただけたらありがたいかなと思います。